これだから頭の悪い女は嫌なのよね。そんなこと言わないでください。なんであんたみたいな女と結婚したのかしら。どうせたぶらかしたんでしょうけど。そんなことしてません。嘘つくんじゃない、この泥棒猫が。子供だけ置いて私の前から消えろ。さすがにここまで言われると、本当に自分はそうなんじゃないかとさえ思えてきました。その後も姑の容赦ない言葉は続きます。このままではおかしくなりそうでした。そんな時にこのやりとりを見ていた夫が割って入ってきたのです。いい加減にしろよ。こうして状況は一変することになるのです。私の名前はあかり。結婚して10年が経ちました。今は双子の息子の母をしています。夫の敦也と出会ったのは中学を卒業してすぐでした。バイト先に来たお客さんとして出会ったのです。へえ、じゃあ俺の中学の後輩になるのか？はい、でも今はこうやってバイト生活ですけど。別にいいんじゃない？どう生きようがその人の自由なんだから、他の人は関係ないよ。そうですか？ありがとうございます。私たちの中学は県内でも有名な私立校でした。しかし中学卒業を目前に両親が離婚したために、進学を断念して働くという選択をしたのです。この時の敦也は大学生ですでに一流企業に内定をもらっていました。その後もバイト先にお客さんとしてたびたび来てくれるようになり、仲も自然と深まっていきます。よかったら連絡先教えてくれないかな？あ、はい。ありがとう。それからも毎日のように連絡を続け、それから半年後に告白を受け付き合うことに。もちろん嬉しかったのですが、付き合うことには抵抗がありました。すごく嬉しいんですけど。何か気になることがあるの？私と敦也さんとじゃ釣り合わない気がして。すると敦也はため息をつきました。その姿を見てドキッとしてしまいます。そんなこと俺は気にしないよ。前にも言ったけど、学歴とか家庭環境とかを気にしてるやつなんてろくなやつじゃないと思ってる。俺は本気であかりちゃんと付き合いたいんだ。そんなこと言われたら断れないじゃないですか。こうして私たちは付き合うことになったのです。その後も順調に時を過ごしていたのですが、私が17歳になってから少し経った頃に、今後を左右することが起きることになります。ちょっと見てほしいものがあるんだけど。見てほしいもの？この日は敦也の家に泊まっていました。これなんだけど。マジか？その反応を見て私は不安に駆られました。ごめん。しかしすぐにその不安も吹き飛ぶことになるのです。謝ることなんてないよ。俺はすごく嬉しいんだよ。でもこれじゃ敦也の負担になるんじゃ。そんなことはないよ。子供ができたってことは結婚しないとな。思わず驚いてしまいましたが、本当に嬉しい言葉でした。何より自分の経験から生まれてくる子供には苦労はさせたくないと思ったのです。それから私たちはそれぞれの親に挨拶に向かうことになります。あかり、おめでとう。あなたには苦労をかけたから幸せになってほしいわ。こんな形にはなりましたが、あかりさんは俺が守っていきます。娘のことよろしくね。母への挨拶は無事に終わりました。
何より母も私と同じ出来婚だったこともあって、反対なども全くなく祝福してくれたのです。ただ問題は敦也の母でした。はじめまして、伊藤あかりと申します。俺はこのあかりさんと結婚する。それにお腹には子供がいるんだ。子供ですって？敦也、あなた何してるのよ。まあまあ母さん、そんなに目くじら立てることはないだろ。私たちにとっても初孫になるんだ。今は祝福しようじゃないか。それはそうかもしれないけど。すると姑はこちらを睨んだような気がしました。姑の様子に不安を覚えたものの、その後も義父のおかげでスムーズにことが進み、1週間後には入籍して正式に夫婦となったのです。お腹の子も順調で、双子だと知った時には敦也とともに驚きましたが、それと同時に嬉しさにあふれました。あかり、よくやったな。ありがとう。出産の際は義父も来てくれて祝福してくれたのですが、姑は来ませんでした。それからも義父は子供たちを可愛がってくれて、私自身にとっても頼りになる存在だったのです。しかしそれは突然やってきました。父さんが亡くなった。いつ？さっき病院から連絡があって、事故に巻き込まれたらしい。嘘。この時の私は何も考えられませんでした。ただ悲しんでばかりもいられません。私には2人の息子たちがいるのです。私も頑張らないと。それからは敦也にも協力してもらいながら子育てに奮闘していました。最近頑張ってるけど無理はするなよ。分かってるけど、この子たちのためにできることはしてあげたいから。何でも言ってくれよ。その時は俺も手伝うからさ。心の傷を癒すかのように2人の息子たちはすくすくと育ち、あっという間に小学校に入学するまでに成長しました。そしてお祝いだからということで義実家に呼ばれた時のこと。敦也は仕事ということで後から来る予定になっていました。しかし姑は子供たちを祝福するどころか、私に非常な言葉を投げかけてくるのです。これだから頭の悪い女は嫌なのよね。そんなこと言わないでください。息子たちの誕生日に姑はそう言ってきました。しかしそこまで言われる筋合いはないのです。なんであんたみたいな女と結婚したのかしら。どうせたぶらかしたんでしょうけど。そんなことしてません。だから本当にこんな中卒の女と結婚するのには反対だったのよ。でも認めてくれましたよね。すると姑は大きなため息をついたのです。あの時はお父さんもいたし、何よりも初孫ができたって言うんだからしょうがなしに決まってるでしょ。それじゃあ今までずっとそう思って。当たり前でしょ。誰が好んであんたみたいな女と。どうして敦也は騙されちゃったのかしら。騙したなんてそんな。私が否定したことがよほど気に入らなかったのか、声を張り上げてきました。嘘をつくんじゃない、この泥棒猫が。子供だけ置いて私の前から消えろ。さすがにここまでひどいことを言われると、本当に自分はそうなんじゃないかとさえ思えてきました。その後も姑の容赦ない言葉は続きます。あんたに母親なんて務まらないんだから、孫たちは私に任せて、どこへでも好きなところに行きなさいよ。
そんなことしません。あの子たちは私にとって命より大切な存在なんです。どうだか、どうせ子供を出しにして結婚したくせに何が目当てだったの？私はこのままではおかしくなりそうでした。そんな時にこのやりとりを見ていた敦也が割って入ってきたのです。いい加減にしろよ。こうして状況は一変することになるのです。敦也、どうしてここに？どうして？あかりから連絡があってここに来たんだよ。あなた、いつの間に？私は姑の異変に気づき、念のためにと思って敦也に連絡を取っていました。そうじゃないだろ。ここに来てみれば言いたい放題。何やってるんだよ。私はあなたと孫たちのことを思って。それは母さんのエゴだろ。違うわ。あなたは事の重大さに気づいてないのよ。事の重大さ？だったら教えてくれないか？あなたは一流の大学を出ていい会社に就職したのに、それなのに中卒のあかりさんと結婚したじゃない。はあ、その考え自体が古いんだよ。学歴でしか人の価値を見てないのは終わってるよ。終わってる？とりあえずあかりは連れて帰るからな。行こう。私の手を引っ張って帰ろうとしました。あ、ちょっと待って。私は自分の荷物を取りに戻ると、姑が近づいてきてこう言ったのです。許さないから。確かにそう言っていました。私はすぐに準備を整え家を出たのです。大丈夫？え？なんか顔色も悪いしさ。あ、うん、大丈夫だよ。とりあえず帰ろう。一旦家に帰った私は疲れていたのかすぐに寝てしまいました。この日を境に敦也にも言われたのですが、姑とは極力関わらないようにしていたのです。それからしばらくは平和な日常を送っていました。しかしある日の午後、インターホンが鳴ったことで、それはもろくも崩れ去ったのです。少し待ってください。玄関の扉を開けると、そこには姑が立っていました。一瞬、心臓をわしづかみにされたような感覚に襲われます。お母さん、なんで？なんで？前に言ったでしょ。許さないって。その言葉を聞いた私はすぐにこの場から逃げ出したい気持ちでいっぱいでした。しかし家には息子たちもいたためにそれは不可能だったのです。この前はよくもやってくれたわね。あれはお母さんが先に始めたことじゃないですか。そんなことはもうどっちでもいいのよ。あんなにコケにされたんじゃ、この気持ちが収まらないのよ。だからって直接ここに来るなんて。そもそもの話ですが、義実家はこの家から車でも2時間近くかかる距離でした。それなのにここまで来るということは、姑も本気だったのでしょう。私の言うことを聞いてもらうわよ。それに今日は敦也も仕事でしょ。その言葉を聞いて私はハッとしました。ここでとっさに嘘をついたのです。そうですね。私の言うことを聞けば悪いようにしないわ。私は何をすればいいんですか？とても簡単なことよ。敦也と別れればいいの。別れる？姑の狙いはこれでした。私のことを毛嫌いしている姑にとってはそれが最適解だったのでしょう。だけれどそれを受け入れることなんてできません。
今から離婚届を取ってくればなんとかなるでしょ。仮にそうしたとしても敦也は納得するでしょうか。そんなことはあなたが浮気してたとか適当な理由を考えればなんとかなるわ。今まではなんとかうまくいくように姑とも関わりを持っていましたが、ここまでされたら遠慮も何もないでしょう。そう考えると今まで溜まっていた不満や怒りが湧き上がってくるのを感じました。そして私はなるべく時間をかけようと決めたのです。それにはある理由がありました。まずは落ち着いてください。とりあえずリビングに移動しませんか。玄関で立ちっぱなしじゃ悪いですし。確かにそうね。気が利くじゃない。リビングに移動した私たちはソファーに座り向かい合いました。この前友人に美味しいと評判の紅茶をもらったんです。どうぞ。ありがとう。そしてこの時キッチンに行くふりをして寝室に向かったのです。この日敦也はいつも通り仕事に行ったのですが、体調が悪くなったということで早退していました。起こしてごめんね。どうかした？実はお母さんが来てて。はあ？じゃあ俺も行くよ。でも体調は？そんなの関係ないよ。それにだいぶ回復してきたし。それじゃあ俺はどうしたらいい？この前みたいに私たちの話を聞いてほしいの。それで頃合いを見て出てきてもらえれば。わかった。早く戻らないと怪しまれるかもしれない。俺も後から行くよ。ありがとう。待ってるから。そして姑に紅茶を出したのです。確かに美味しいわね。あなたにしてはやるじゃない。それで先ほどの続きなんですけど。そうだったわね。それで答えは出たの？まあ、あなたに拒否権はないと思うけど。じゃあ、もし拒否したらどうなるんですか？すると姑はニヤッと笑いました。さっきも言ったけど、どうにかしてあなたを追い出して、孫たちは私が責任を持って育てるわ。本当なら生まれた時からそうすればよかったんだけどね。本気なんですよね。当たり前でしょ。こんな時に嘘ついてどうするのよ。そうですか。ぐだぐだ考えてないで早く出て行ってくれない？それがみんなの幸せなのよ。一体これのどこが幸せだというのでしょう。ただの姑の独りよがりな自分勝手な意見でしかないのです。ここまでだと思った私は敦也に出てきてもらうことにしました。だってさ、どう思う？はあ？するとキッチンの陰から夫が現れます。この前義実家で起こった時のように姑は驚き固まっていました。またくだらないことやってるみたいだな。本当に残念だよ。今日は仕事だったはずでしょ。もしかしてまたあかりさんが呼んだの？違うよ。母さんがこの家に来た時から俺はずっとここにいたんだよ。息子として本当に恥ずかしいよ。敦也はこの女に騙されてるだけなのよ。どうして分かってくれないの？俺はあかりと出会ってから一度だってそんなことを考えたことはないよ。敦也は私を見てニコッと笑ったのです。父さんが生きてた頃はそんなことなかったけど、ずっとそんなことを考えてたのか。だってあの人はあかりさんのこと気に入ってたし。まさかそれに嫉妬してってことはないよな。すると姑は黙ってしまいました。図星だったのかもしれません。確かに義父は私のことを気にかけてくれて、
まるで本当の父のように接してくれていました。実際そのことにはとても感謝していたのです。私がそんなことするわけないでしょ。まあそれはいいとしても、さっきまでのあかりに対する言葉は見過ごすわけにはいかないな。じゃあどうするのよ。あかりはどうしたい？そう言われてもすぐに言葉は出てきませんでした。少し考えた後、私はお母さんとは関わりたくはありません。それが私の答えです。私は姑の目を見て答えたのです。何を偉そうに。それは母さんの方じゃないのか？少なくとも俺はあかりの意見を尊重するよ。本気で言ってるの？もちろんだよ。それと今までは母さんの支援をしてきたけど、それも今日限りでやめにするよ。ちょっと待ちなさい。そんなことされたら。困るって？それは都合が良すぎるんじゃないか？今までは姑にもなるべく苦労などをかけないようにと、敦也は日々の生活費などを支援していたのです。しかも毎月それなりの額を渡していました。姑は分かりやすく動揺しています。ちょっとあなたも何か言いなさいよ。もう私も覚悟は決まっていました。私からは何も言うことはありません。白状者。好きに言ってください。お母さんが何を言ったところで何も変わりませんから。そういうことだから帰ってくれるか？私はあなたの母親なのよ。そうだとしても、俺の妻にあんなことを平気な顔で言える人を母親だなんて思えないから。すると敦也は姑にこの家から出ていくように促します。姑は敦也の気迫に押されたのか、すごすごと帰っていきました。家を出る前に気になることを言っていましたが、ふう、ようやく帰ったか。でもまた来るって言ってたよね。ああ、だから引っ越そうかと思って。もちろん母さんには黙ってね。確かにそうすれば安心だけど。あかりたちには迷惑をかけるけど、今後のことを考えたらそれがいいと思うんだ。敦也はすぐに有給を取ってくれ、私たちの引っ越し作業が始まったのです。幸いすぐにいい部屋が見つかり、無事に姑の目から逃れられました。その後、私にも敦也にも姑から鬼のように電話がかかってきましたが、もちろん出ることはありません。電話には出なくてよかったんだよね。ああ、これから電話が来ても出なくていいよ。もしかして罪悪感とか感じてる？うん。そんなに気にしなくていいよ。今回の件はどう考えても向こうが悪いんだから。それよりもこれからのことを考えよう。うん、そうだね。本当に結婚したのが敦也でよかったと思います。この人がいてくれたおかげで私はここにいるのです。姑の状況を聞いたところによると、姑は家にこもりきりなのだとか。息子に見捨てられたも同然なので、それも仕方ないのかもしれません。それ以降、姑からの連絡もありません。ようやく私も姑から解放されて心が軽くなりました。これからも家族仲良く幸せな人生を送っていきます。スカッとしていただけましたか？いいね、チャンネル登録をしていただけると今後の動画制作の励みになります。また次の動画も見てくださいね。